はい、こんばんは。スタディルーム斉藤です。今日は中一理科植物葉茎根の2回目です。で、前回1回目で葉と根の作りをしました。これ教科書が新しく変わる新1年生向けの授業でした。はい、今日は葉の作りだけをするんですけれども、これが今の教科書を使っている2年生3年生向けになります。ですから1年生、新1年生はここの授業は飛ばしてもらっても結構です。では2年生3年生向けに、はい、葉の作りを詳しく見ていきたいと思います。はい、まずここ小さい四角いのいっぱいありますね。この小さい四角いのを細胞と言います。で、これ植物だけじゃなくて人間の体もこういう細胞でできています。まあ、これまた詳しくは2年生で習います。で、その細胞の中にここ黒い粒々がいっぱいあります。これ実際は緑色をしています。で、この緑色をしている粒々、これが今日のポイント1つ目です。はい、絶対に覚えておくべき言葉、はい、葉緑体です。これ今からいっぱい出てきます。しっかり覚えておいてください。葉の中の緑色のもので葉緑体と言います。で、これ一番上、これ表の皮なんです。表皮っていう表の皮なんですけど、ここには葉緑体ありません。で、後の細胞にはほとんどあるんですけど、ここにはあります。じゃあこれがなぜだかもちょっと考えてみてください。はい、次、真ん中に丸い、なんかここだけ丸いのありますよね。はい、これが実際の葉っぱで見るとこういうこの筋の部分です。はい、この葉っぱの筋のことを、はい、葉脈と言います。はい、これも余裕がある人は覚えておいてください。さあ、もう一つ、これ歯の裏側になるんですけども、歯の表側はほとんどこの隙間ないんですけど、歯の裏側には結構こういう隙間があります。で、この隙間のこと、これが今日のポイント2つ目、絶対覚えないといけない言葉で、はい、気孔と言います。この孔っていうのが穴っていう意味なんで、空気の通り道の穴っていう意味です。それが歯の裏側に開いています。で、ちょっとこの気孔についてもう少し詳しく見ていきましょう。はい、これが気孔をアップにした図です。もう本当に口みたいな感じで、この間で空気の出し入れをしています。植物も酸素を吸って二酸化炭素を出すことがあれば、逆に植物の場合二酸化炭素を吸って酸素を出すこともあります。で、この穴から水蒸気を出したりもしています。はい、この真ん中の、だからこの部分ですね、この部分が気孔です。で、その周りの唇みたいな部分、この唇のみたいな部分が今日のポイント3つ目です。覚えておかなければいけない言葉、はい、3つ目、後編細胞と言います。まあ、気孔の周りにある細胞ということで、後編細胞と言います。で、この後編細胞にはさっきの粒々、葉緑体があります。さあ、もう一つ、はい、さっき葉脈って出てきました。で、葉脈には葉っぱによってその葉脈の、つき方というか、まあ走り方が2種類あります。で、まず一つ目が、はい、網状脈、網目状の、まあ、葉脈ということで網状脈と言います。はい、で、この網状脈はアジサイだったり椿だったりアブラナだったりがこういう、形の葉脈になっています。これ上にも写真出しておきますので、また確認しておいてください。はい、もう一個のつき方が、こういうちょっと細長い葉っぱに多い平行脈です。こう網目状じゃなくてまっすぐ平行に走っています。で、これが、トウモロコシだったり稲だったりツユクサだったり、あとまあススキだったりが、こういう形の、葉脈のつき方をしています。
今日の授業はここまでです。